今日は日本での生活について話をできてとても緊張しています。私は日本に約3年間生活していました。なんで日本に来たのかというと、お父さんが留学するためです。お母さん、私、弟は日本までお父さんについていきました。私は幼稚園3年生、小学校1年生、2年生の時、日本でいました。幼稚園3年生の時、たくさん友達がいました。一緒に遊んだり、活動をやったりました。夏の時、学校で砂と水を混ぜて遊び、時々プールに入りました。日本の祭りの時、学校でもいろいろな活動がありました。小学校1年生、2年生の時、私は日本語を一生懸命学びました。学校の初めての日、私はとても緊張しています。日本もラオスの4日半を分けていましたが、日本では当番ならば昼ご飯を分配しました。日本の料理は美味しいです。私は大好きです。学校の終わった時、両親が迎えに来るためにもっと転がり、待つと間にゲームをやったり、先生の童話を聞いたりました。小学2年生の時、大体歩いて帰りました。時々お父さんが自転車で迎えに帰りました。ある日、私はお父さんと友達と一緒に家に歩いて帰っていたときに、友達と一緒に走って持ってきた傘にぶつかって転んで、頭と足に怪我しました。そしてお父さんがお母さんに電話して病院まで連れて行ってくれました。診察したら傷に石が残って張り出すために時間がかかりました。とても痛かったです。怪我のせいで今でも怪我の跡が残っています。3年後、お父さんが終了したため、私もラオスに帰らなければなりませんでした。学校の最終日、舞台で私の気持ちを話しました。ラオスでの中学校では日本語を授業なくて、日本語、ラオス語だけでした。またより日本語を勉強するためにゲンチャン中学校に進学しています。今日は私がここに立っているのは、また日本に訪問に
たいと思っているからです。ご清聴あ